皆さんこんにちは、本日はアプローチのスイングでどうしても手に力が入ってしまったり上体に力が入ってしまって、このように打ってしまったりどうしてもボールにカツンと打ってしまう方、今回の練習ドリルぜひ試してみてください。ペットボトルを用意してください。水は半分程度、半分よりいかない程度でも大丈夫です。入れてください。要はこの水で重さを作っています。重さを作って、空のペットボトルではなくて重さを入れた、水を入れて重さを作った、ペットボトルを用意します。このペットボトルをこのように膝よりも少し上で構えてキャップ側を前にしてください。ここのこのペットボトルを少し潰すような形で、下半身にペットボトルが落ちないように意識をして、アプローチのイメージをして構えていきます。今回練習していくのは20ヤード程度のアプローチです。この辺りです。振り幅はこの辺りからこの辺りですね。この時にこのペットボトルのキャップが目標方向まで向いてくるように意識をしてダウンスイングをしていきます。右のかかとを上げすぎないように気をつけてください。多少上がってきても大丈夫ですが、全部かかとが浮いてくるような動きっていうのは20ヤードでは必要はありません。なので20ヤードのイメージ、この辺りですね。このぐらいの程度でキャップがしっかりと回ってきているかどうか確認します。それでは別アングルで見ていきます。グッと押さえて落ちないように潰すような形で構えて、このキャップが目標方向、目標方向、このようにすることで下半身で、スイングを作っているので上半身の力は、リラックスした状態になってきます。またペットボトルを落とさないというイメージで少し内側に圧を入れているので上体の力が抜けやすくなります。ぜひ一度皆さんこのようにですね、ペットボトルに水を少し入れていただいて重さを作って足に挟んで、キャップの方向が目標方向を向くようにしっかりと下半身が動かせるように練習をしてみてください。本日のレッスンは以上で終わります。最後までご覧いただきありがとうございました。いつも動画レッスンをご覧いただきありがとうございます。随時新しい動画レッスンを公開していきますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。あなたのゴルフを格段に上達させる PGA 竹内プロの5日間上達プログラムを期間限定で完全無料でプレゼント中。ゴルフの全てを解説されたこのプログラムで飛距離アップ、スコアアップ、美しいスイングを手に入れろ。ライバルに一気に差をつけろ。